1993年 K1 グランプリの幕は切って落とされた。立ち技格闘技世界最強の座をかけ、神に選ばれしファイターたちが炎のように熱い死闘を繰り広げる。もう打ち合いすら、今のカウンター危ないですよ。今のストレートに関してはスミスに指と振ってますが、しかしアーネスト・ホーストもこれは今の左なんか良かったですね。はい、この戦法はいいと思うんですよね。はい。距離はいい、出てますよね。このぐらいの距離で戦っていきたいですね。さあローキックの気をつけた方がいいと思います。周りながら。ヘビー級同士の戦いでのみ味わうことのできる一発 KO の醍醐味。それは格闘技ファンのハートを一夜にして掴むこととなる。左のハイキック、左のハイキックインでモーリス・スミスがダウン。やはりムエタイルールを得意としている選手が決勝に残ってきた。さあパンチがいいですね。早いですね。昨の試合全試合 KO 勝ちという離れ技を演じたクロアチアの英雄ブランコ・シカティックが初代王者に輝いた。格闘技界を揺るがし大きくブレイクした K1 グランプリも2年目に突入。右のストレートが入った。そこには昨年と比べようもなく強くたくましく成長したやつがいた。オランダの街道王ピーター・アーツ。心を見せましたスミス。しかし空を切っていますアメリカ。膝が出た。ピーター・アーツは上下、そしてバックブロー。去年も判定で。ピーター・アーツだ。ピーター・アーツが攻める。反撃危ない。見せて危ない。ピーター・アーツが K1 グランプリ94を制しました。そして翌95年もアーツの勢いはとどまるところを知らなかった。まさに沈むことのない太陽のごとく永遠にアーツの時代が続くかに思われた。